如現れたアンノーンの圧倒的な強さの前に G3 ヒカーのことは窮地に立たされてしまう。だがそこに謎の戦士が姿を現した。はい。ほっほっ突如現れたアンノーンの圧倒的な強さの前に G3 ヒカーのことは窮地に立たされてしまう。だがそこに謎の戦士が姿を現した。その先のポスビリティ俺たちだけを誰もなく恐れ
れたアンノーンの圧倒的な強さの前に G3 氷川誠は窮地に立たされてしまう。だがそこに謎の戦士が姿を現した。